ついに届きました。森のリストランテ、食材にこだわっております。超高級食材が届きました。早速中身を開けてみましょう。おお、どうなってる？おお、ついにでかっ。私、人生でこんな巨大な物を手にするの初めてですね。ちょっとね、ドキドキが止まらないです。怖いな、もう。触るだけで怖い。これは巨大。そしてもう一匹、これは何でしょう。これは何、見たことないよ。何これ。え、真っ赤な魚。これは何？やば。この赤い魚と、いただきました。食材は一流です。あとはシェフの腕ですね。早速、さばいていきたいと思います。腕前的にはちょっと問題は出てしまうんですが、さて、まずはこのヒレをですね、尖ってて危ないんです。味がいまいちやな。これはね、結構ね、尖ってて危ないんですよ。お、ヒレ味の問題ね。
これ一個取るのに簡単じゃない。嘘でしょ。嘘でしょ。こんなに苦労すんの。おい。そう。買って。よし。なんかね、ゲームでいうところの、その、もうレベル5ぐらい、10もいってないでしょっていうロールプレイングとかでね。ようやくスライムとかが余裕になってきましたよっていう人が、いきなり、ボスに挑むみたいな、うん、そういう感じです。ようやく取れた。さてと、頭をね落としていきますよ。大変だ。大変な作業。頭を落とします。頭を落とすだけでもえらいことやで。もう、あ、でもうまくいってるよ。軽いホラーでしょ。うそでしょ。骨でか、骨硬、ちょっとね軽いね。もう人をさばいてるレベルの硬さ。人さばいたことないですけど、ちょっと大げさですけどね、ちょっと味わったことない硬さだよね。いい勝手嘘やん。そうしてるね、ガチャガチャ言ってるうちにも鮮度落ちていきますからね。ガチャガチャ言ってる場合ではない。パワーなのこれ。え、包丁でいけやばい。嘘でしょ。やば。でもね、行きましたよ。頭落とすだけでこんなに苦労してやばいよ。やばいでしょこれ。あとは台所に行きましょう。